Today, I'm drinking beer while watching Manila Bay's sunset in front of Robinson Manila. This is my super favorite place to stay. Because in Japan, we don't have this kind of comfortable place, super urbanized place with swimming pool and can watch sunset. These combinations are best for me, and also, hot weather with beer is so good. We cannot easily find this kind of situation in Japan. So that's why this is the most favorable place for me. Oh.ダメだな。逆光だな。はい、こんにちは。YMC 株式会社米光修一郎です。今日はですね、大都会マニラの中心でですね、僕の一番大好きなホテルのプールサイドでビールを飲みながら少しだけリラックスをさせていただいております。ありがとうございます。で、この場所は、なんでか好きかというと、フィリピンがまずね、もともとあったかい場所だっていうのもありますし、でそれと、大都会でプールサイドでサンセット見ながらこうやって冷たいビールが飲めるなんてところは多分ここぐらいなんじゃないかなというふうに思ってます。なので、ここで、なかなか忙しい日を過ごしているんですが、しばしの間ね、小休止をしようかなっていうので、こういうことにっていうか、こういう選択をしています。たまには許してやってくださいという感じですかね。ここはね、プールもね、あるんですよね。こんな感じね、プールもあって、で、プールのね、奥の方にはね、サウナもあります。なので、サウナをね、したかったらサウナもできます。シンプルなところですけど、シンプルだけど僕にはこれで十分かなっていうふうに思ってます。そんなに豪華な設備もいらないですし、このビールはね、部屋から持ってきてるので、もし欲しかったら部屋から持ってこなきゃいけないんですけど、そんな感じですかね。でもこの後ね、すぐまた食事しに行くんで、別にいいんですよ。で、今回のね、ここに来た目的、フィリピン介護学実習を再度開いてやろうと思って、ここに来てるんですけれども、なかなか様々なことがうまくいきそうな気がするっていう風な感じはします。あとは、企画ですかね。今募集をね、どんな企画やったら面白いよとかっていうのをぜひ教えていただけたらなっていうんで企画はしていますけれども、ぜひご協力いただいて、何かそういうのをこういうのやったら面白いんじゃないみたいなのを教えてもらえたらすごい嬉しいかなと思います。いやー、でもいいですね。やっぱフィリピン好きだな。じゃあね、ちょっと、もう少しでサンセットがギリギリ、今日はね、雲がかぶっててあんまり見えないかもしれないですけど、なんとかサンセットを見れたらなーっていう感じで頑張ってみてます。それではまたレポートします。